今日は個人企業だからといって一人で頑張らなくていいということについてお話ししたいと思います。こんにちは、ナチュラルブランディングの村本彩です。私が会社を辞めて個人で起業してビジネスを始めた時に最初にびっくりしたのが、本当になんかこんな細かい仕事も全部自分でやらなきゃいけないんだなということだったんですよね。ですごく個人でやってる方って思ってる以上に一人で抱え込んでることがありますので、今日は個人企業だからといって一人で頑張らなくていい、その方法についてお話ししたいと思います。個人企業だと、例えば会社にいた時だったらアシスタントさんが請求書を作ってくれたりとか、そういうなんか調べ物があった時にお願いしたら調べてくれる人がいたりとか、そういうものも、身近にいたと思うんですけれども、個人の場合だったらそういう請求書を一つ作るとかもそうですし、入金の確認、お金とかだとそういうとこもですね、あとは資料を作るっていうこともそうですし、こうやって情報を発信するっていうこともそうです。それからクライアントさんのフォローだったり、そういうありとあらゆることを一人でやらなきゃいけなくなります。でそれって結構大変なんですよね。で最初の頃も私もやっぱりそれがこんなになんか細かい仕事がたくさんあるんだなっていうことにすごく驚いて、やっぱり慣れない仕事もあったので、すごく時間ばっかりかかるっていうことがあったんですね。なので、少しずつではあるんですけれども、一人で頑張るのをやめようっていうことで、自分よりも得意な人にですね、仕事をお願いしていくっていうことをやるようになりました。で、まずはですね、一番最初にやりやすかったのは、私は、ウェブのですね、ランディングページと言われるような、募集のページを作るとき、ウェブサイトのですね、ページを作るのをまずは自分で頑張るのをやめたっていうことです。私の場合、ブランディングの仕事をしているので、そういう、こう見た目のところはもともと昔からこうアンテナが立ってたので、こういうふうな、イメージで素敵なページを作りたいっていうイメージは、自分の中にすぐ湧いてくるんですね。だけど、私にはウェブの技術はないので、それを自分で作ろうと思うとすごく大変だったんです。でシステムのこともあまりよくわからないし、もともとそういうのは好きでもないっていう時に、それを一生懸命ゼロから勉強して自分で時間をかけて作るのと、本当にプロのこうデザイナーさんですね、センスよく作ってくださる方に、お金を払って、お願いするっていうのと、もちろんお金はかかるけれども、どっちの方が本当に長い目で見た時に、あとは自分の限られた時間を、リソースを使う時にいいのだろうっていうのを考えた時に、私はまずやっぱり自分じゃなくても、自分よりも得意な人がいて、その人に任せた方が圧倒的にクオリティが高く仕上がるものについては、もうお金を払ってでもお願いするっていうことをやりました。そうすると本当に、そこでお願いして、生まれた時間というものを自分が集中するべき仕事に使えるっていうことになったので、それでぐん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 こうビジネスを進めることができたんですね。で最初の頃はやっぱりそういうものっていう外注と言われるようなものも、やっぱりまだお金を稼いでないから、そんなに風にお金を、出してやるのってまだ自分的にはやっちゃダメなんじゃないかっていうことだったり、お金を稼いでからじゃないとそういうことはしちゃダメみたいな風に思っちゃう方多いんですけれども、お金を稼ぐ前だからこそ、そういうところはしっかり先行投資かけていいお金っていうことで使っていくといいんじゃないかなというふうに思います。でだんだんそういうふうに、ページを作るとかそういうものに関しては人にお願いするようになったんですけれども、その次の段階としては、本当に、自分がやってきてた、その自分のビジネスの、軸となる
大事な部分も、一人でやらずに一緒に仲間を増やすっていうことをやっていくようになってきています。そんな風に、まずは自分じゃなくてもいいことだったり、自分よりも得意なことがある人に任せていくっていうことから仕事を手放していって、その次のステップとしては、自分が得意でやっていることっていうところに関しても、自分だけだと限界がきますので、自分じゃなくてももう一人、できる人を増やす、もう一人できる人を増やすっていう風に仲間を増やすっていうことも意識していくと、やれることも広がっていきますし、一人で自分だけで抱え込むっていうことも減ってくるのでいいんじゃないかなというふうに思います。どういうふうに、じゃあチームを作っていったらいいのとか、そういうのも、質問が来たりするので、それはまた別の機会にお話ししたいと思いますが、まずは、自分が理想とする、働き方ですね、そのビジネスの回し方ですね、いいクオリティのものを作ってる、素敵だなと思った人に、これどうやって作ってるのかって聞いてみたりとか、こういうチームだったりっていうのでも、こういう形で自分はやりたいなって思うような人がいたら、その人に聞いてみるっていうこと、やってみるとヒントが生まれるんじゃないかなというふうに思います。私も同じように、自分の先を行く経営者の方の、あ、そういうやり方いいなと思うものは、どんどん質問をして、学んでいったりしていますので、ぜひそういうアンテナも立てて、変えていくと、とってもスムーズに、ビジネスが、いい方向に向かっていくんじゃないかなと思うので、ぜひ試してみてください。ということで、今日は、一人で頑張らなくていいということについてお話ししてきました。少しでも役に立ったなと思ったら、下のいいねボタン押していただけると嬉しいです。今後も起業や、マーケティングについてどんどん YouTube で配信していきますので、ぜひチャンネル登録もしていただけるととっても嬉しいです。そしてマーケティングやブランディングについてもっと詳しく知りたいなという方は、概要欄に URL が貼ってあります。そこから、3つの動画をプレゼントしてますので、ぜひそちらも登録してみてください。それでは今日も最後まで見てくださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。